このままだと最初はまあ本当ロボットみたいな感じです。ここからでいいと思うんですよ。この状態からまっすぐだけで打つとこの腰が結構意識されるんで、でタイミング的にこれだと一緒に打っていくとボール当たらないんですよ。こうやっていくと飛ばないじゃないですか。これなんで飛ばすためにじゃどうしたらいいかって自分でこう考えてみると少しこの時差をつける、こう上がりながら少しも打っていくと、それもずっと手をまっすぐの状態でこのまま上がりながら打っていく。そうするとここの股関節とお尻、ここが出てかないところが意識されると思うんですよ。もう一回いきます。このまま上がりながら押し、ちょっとやってみて、まずその手のじゃ素振りで、手の両方の手を伸ばした状況でどこまで上がるかを回ってます。そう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 。を回ってます。そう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 。そうするとさ、どの辺意識されるバックスイング？まあ、腕伸ばそうとして使ってる部分はあるけど、でもこう自分でこう操作しようっていうのはないんで、ないよね、どっちかというとこうコアの方を意識して、そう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 、はい、そこを意識されると思うんで、それをちょっと素振りしてみて、手伸ばした状態だけで、そうですよね。でフィニッシュまで行くんだけど、はい、多分そうやって球が強いコントロールできないんで、はい、浴びてる最中に下半身が行くぐらいのタイミングで、それで当たるタイミングちょっとやってみよう。ずっと伸ばした。そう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 。伸ばしたのです。そうするとどう、この辺って、はい、この辺りに結構意識されない？そうです。そう。で、インパクトの瞬間にこの状態の背中、はい、ここが絶対に浮かないように、はい、逆にこの溝落ちがボールの方に近づく、インパクトで近づくような意識を持って、逆にそうそう、そうするとね、多分お尻があんまり出てこないんじゃないかと思うんですよ、はい、とにかく最後まで手をまっすぐのまま触れる場所のスイングのサイズです。うん、まあまあちょっとバックスイングの時に回ってみる。じゃあこれで俺ここに手当てるんで、はい、そのまま振ってください。これも起き上がれないです。 OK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 。 その感じでもう一回どうぞ後ろから取ります。うん、出てないですね。でその背中が前に出るところは、はい、背中の胸が前に出るんじゃなくて股関節の角度から前に出る意識を持って振ってほしいんですよね、はい、どうぞ。 OK。 さあ今撮ったビデオを見てみたいと思います。うん、手まっすぐ伸びてるところまでは押しほとんど動いてるんです。ここで少し前に出るけど、でもここの時にこっちにまた近づいてるよね、はい、さっきよりはいいんじゃないですか、うん、ここで手で走らせるっていうよりは胸と合わせてずっと、だからここでやっぱ少し手が曲がってんだよね、はい、これ完全に伸ばした状態でもう一回打ってほしいんですよ、はい、だから最初は伸ばしたところだけで触れるスイング幅、どうぞ。そんなに強くボールを打てないかもしれない。オッケーです。少しこのスクエープ気味に今なってるんですけども、うん、さっきよりは近づいてる、うん、やっぱりこの手を使わないっていうところで、手を使うと走らせなきゃなんない、で走らせなきゃならない場所に行くっていうのもコアだし、
まあ、どっちがその鶏が先か卵が先かって話になるんだけど、まあ、今回は手を使えない状況で伸ばした状況で胴体と一緒に振るっていうことを意識することによってあまりこうアーリーエクステンションにならないっていうのが、まあ自分のまあエクササイズの一つではあるかなと思います。はい、じゃあ講義だったらどんな感じでしょう。まあ、1個目は、まあ前回の動画、自分の動画の時でもやったまあこの近くに立って打つっていうのはあると思うんですけど、まあそれはまあ前回ちょっとやったんで今回別のっていうことで、まあ城さんがやったのとちょっと近いところはあるんじゃないかなと思うんですけど、まあそのやっぱお尻が出ちゃうと手を使わなくちゃいけないっていうところがあるんで、じゃあ逆に手を使えない状態で打ってみようっていうところで、まあ普通に構えてホックを入れて、ここからこのままテイクバックまでしちゃって、ここからもう一気に打っていく、体と一体感を持たせるっていうね、まあ、この時に自分が一番意識してほしいのはこのホックを最後までこうキープしたまま打っていくっていうところかなと思って。あ、OK、じゃあ打ってみてください。はい、まあ、まず普通に構えて、ホック入れて、はい、テイクバックをして、このホックの角度をキープしたまま打っていきます。OK、ナイスショット。すぐに左側のお尻がついて出てないですね。はい、じゃあ、後期のさっきの動きでいくとこうしてて、このまま打っていくじゃないですか。この角度をキープしてやろうとすることによって体と一体感になって手が触れないっていうところでいくと、僕が最初言ったこの伸ばしたまま打ちましょうっていうのと同じ感じだと思うんですよ。でどっちもいいと思うんですよ。でその時に、まあ、僕のもそうだし後期の状態の時もそうなんだけど、一つその意識するのは背中のが起き上がらないように、逆に打つ瞬間にこの股関節を折って上体が少しこう前に行くぐらいの意識を持つところが一つと、それから足を伸ばすところ、これがこういうふうに伸びちゃうと前に早く出ちゃうんで、この場所が動かない状況で、この角度動かない状況で伸びていくと、こちらの方に伸びていく、ちょっとこう内側にねじっていくような、そういう感じでこの股関節を入れ替えてこういうふうに伸びていく、これが伸びていくのはこういうふうに伸びちゃうと、なんで伸びないように回転しながら伸びていくような意識をする持つといいんじゃないかなと思います。はい、例えばこう足がこう、まあちょっと向きは別としてこう立っててあって、バックスイングの時やっぱり少しこちらの方に重心が来てこう来るじゃないですか。はい、これ右足の方、はい、そうするとやっぱりこちらの方にこうなるよね。はい、で今度当たる時はこちらの方にこう最後なってきて、はい、で少し前になってくるんでこうなってくる、はい、バランス取れると思うんですよ。はい、この時の足の出る感じが早すぎちゃったりすると、一瞬バックスイングでここに来た時にはもうちゃんとこっちお尻でついてるんだけど、その最初の時に足がの伸ばし方っていうか、それがこれがこう伸びちゃうと、このままの状態からこういう風な意識で伸びてくれば最終的にこの前に行く時間が少し遅れると思うんですよね。でそれで今こっちが一気に出ないで徐々に出てきてこっちに伝わってくっていう感じになると思うんで、いいんじゃないですかね。はい、はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、今日もいいなんか意見交換になったと思うんですけど、はい、アーリーエクステンションの、まあ、直し方、まあ、いろいろね、いろんなタイプの人もいるし、はい、そればっかりじゃないんだけど、まあ今日、2つにプラスして意識するところ、はい、まあ、手を伸ばしたままと、はい、大きいのはコックを先にして、はい、そのままの状態で回していくっていう、はい、まあ一緒だよね、はい、一体感を持ってくる。でその中でさらに足の伸ばす方向、はい、それによって、はい、あまりお尻が出てこない、はい、
背中が打っていく瞬間にこう下がっていくような意識を持つとか、はい、まあ、その辺を使って、まあ、こういうふうにあのディスカッションしていくと僕たちの方のレッスンもすごくいいものがだんだんできてくると思うので、はい、これからも継続していきたいと思います、はい、カナダではこんな感じでディスカッションしながら、まあ、いろんな意見を出してお互いの知識を高めていくというようなことを行っております、はい、また次回も別のテーマを使ってレッスンをしていきたいと思いますので、ぜひご覧ください。この動画がいいなと思ったらグッドボタン、コメント、チャンネル登録よろしくお願いします。在校生でプロ資格を取った前田光輝くんと、そして私中島志郎のレッスンでした、次回お楽しみに。さよなら。